はい、こんにちは、ジャンゴです。今回は初めの一歩、ハイキングソウル動画撮ると思います。ということで、やっていくんですが、ゴギキガチャ、大決算祭り、大決算裁判、こちらですね、とりあえず無料で引けるみたいなんで、引いていってみようかなと思います。で、熱拳ガチャも無料分来てるんで、まあ、こっちをちょっとね、先引いてからにしましょう。ということで、行ってみましょう。さあ、どうよ。まあこっちはまあ古い伊達さんと、セコンド一歩ですね。まあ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 、とりあえず凸が進むからよしとしますか。で、これによって、そうだね、大決算モード発動しましたんで、じゃあこの状態でね、無料で引いていってみましょう。でね、宮田の、宮田くん親子の、ユニゾン高校が来たので、まあ、こちらがね、まあ、狙い目なのかなというところですね。まあ、宮田父とかね、結構重要キャラなのに、よく考えたら下の名前ないんだよなっていう、そこがね、あるんだけどね。で、まあ、一歩鴨川、セコンドでね、ユニゾンのやつもありますよということで、まあ、この辺欲しいなというところですね。まあ、鮮度も欲しいけどね。オッケー、じゃあちょっとピックアップ選びましょう。まあ、レッツコンは、鮮度ピック、そして、まあ、会長と一歩。で、この枠が、宮田と、宮田の親父。という感じでね、まあ、どんどん選んでいきましょう。オッケー、まあ、こんなとこですね。さあ、大決算祭、記念の1回無料。いけ。さあ、宮田親子来ねえかな。どうよ。おっと、おっ、終着リカルド・マルチネス。これレッツコンだよね。ピックアップしてないところがすり抜けてきた。まあでもこれあり、リカルドゲット。しかも最後も紫。待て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 、最後何来る。はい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 、ゲドウとジュニア。おお、そっちか。あー、でもこれはね、当たりだわ、リカルド。あ、オッケーオッケー。ちょっと待って、レッツコンリカルド。あー、そして40か。40は引けないっすね。レッツコンリカルドか。まあちょっと待ってね、一旦セットし直しましょう。適当に何か外すなら、何外す、これ何外していいかがよくわかんねえんだよな、もう。そうだね、あー、まあアーニーとかはいらん、いいか、もう。で、レッツコンリカルド入れる。で、あと一発でくっつけられるなら、くっつけてしまいましょう。 OK。 そうだね、まあ、あとは、1111日記念をくっつけて OK。 あー、これ 2.5K も上がるんだ。あとは、これか、信じてます高村との出会い、こちらもくっつける。おお、これ 4K 上がる、ずいぶん上がるね。さて、あとはこれもか、木村と真芝のやつも、くっつけちゃいましょう。まあこっちは400兆か。はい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 。で、セコンドの一歩は、セコンドの一歩まだくっつけてないから、ちょっと待って、セコンド一歩、違うとこ触っちゃったけど、クミちゃんも上がる。
探してる間にちょっと違うやつをね、上下にしてる間にタップしちゃうんだよね、こうやってる時に。まあただ結果オーライですね。で真田もさっきいたから、真田もついでにくっつけておきましょう。これはまだレベル上がらず。そしてセコンド一歩どこだ。セコンド一歩が見つからない。あれどこだよ。あ、いたいた。セコンド一歩もまあまだ、もう一枚必要でしたね。ただ一応くっつけておきましょう。そうね、とりあえずこんなもんか。オッケー。で絆チェックしてみると、まあ女性サポーター一つ上がっていく。さらに彼女と兄とライバルと、そんなやつもあったのか。絆で約束も上がっていく。これあれか、クミちゃんが4になったからか。あ、クミちゃん絡みが結構いるな。オーケーオーケー。ここも上がる。まあ勇気、勇気属性っていうかレツコンのリカルドねゲットできたので、あそこに関してもねまたスタメンに入るかもしれないからちょっと、見ていきたいんだけど、まあとりあえずね絆をまずは上げ切ってしまいましょう。オッケー。さあ、リカルドスタメンに入るかどうかですね。ちょっとお任せでやってみよっか。まずこれは入ってるね。ユーキリカルド入って、マシバがついに外れたか。そういうことだね。ポーコンの、高村さん宮田くんゴンザレスが入っていて、でレツコンリカルドが入って、あとはフォークとイーグルって形になるみたいですね。ちょっと待って、今が 129.8K でリカルドが入ると、リカルドが入ると、171.8K か。結構上がったね。でマシバはお疲れ様と見せかけてこっちですね、サブケンタマに入りますよと。ちょっと待って、見づらいな。重ならないようにして入れると、高校の方のリカルドとウォーリーがいて、ボルグさんがいて、マシバが入って、ゲドウとランディ、高村さんが外れたか。なるほど、そうですね。これでサブの方が 169.4K でさらに、先方ケンタマですね、こちらも入れ替えておきましょう。あ、しまった、アーニーここに入ってたのか。まあいいや、ちょっと連携から外しちゃったのもあって外れちゃうけど、まあそれも含めてね入れ替えておきましょうか。こんなとこだね、とりあえず。レツコンリカルドは、あー、やっぱ強いね。一つでも高校のプラス1プラス2よりだいぶ高いわ。 51.27K か。まあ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 、とつれてないからバチバチっとした演出とかはないですが、まあそれでもね強さ的にはかなり上ですね。装備だね。ちょっと装備も整えましょう。あ、そうか、ゴンザレスもちょっと装備入れ替えてなかったね。リカルドに関してはまあとりあえず適当に、星9のやつつけましょうか。ここはでさらに、あ、そうそうそう、帝釈天の成功ね。これね、レツコン持ってなかったから使えなかったんだよね、せっかくの、当たり枠のはずだったのに。なのでそこをつけていくのはよしと。ここはどうしようかな。まあこの辺からもらっていくか。ゲバラから奪っていく。そしてここは空きがあるので、つけておきましょう。さらに、これもつける。あ、リカルドリカルドばっかり獅子粉塵つけてんね。でこれも余りがあるんだったらつけておきますか。
この枠はないよとは、もう 65K まで単独で行ってる。でゴンザレスもついでに装備変えときましょうか。劇場アルフレド・ゴンザレスか、劇場アルフレド・ゴンザレスから、こっちのゴンザレスに移す。さらにここも、まあ空いてるからこっちつけておきましょうか。 OKOK、結構な戦力アップになりそうだね。これも星球が空いてるから星球つけましょう。キリンジの成婚で、この枠は、なんだかんだ使ってますが、誰ならいいかな。まあ鮮度のやつ一旦もらうか。あーでも故障の鮮度はまだ使ってたっけ、どうだろう。あーそうね、じゃあ、アーニーからもらっておきましょう。アーニーのやつつけておく。で、ここはまあ余ってたみたいだから付け替えておく、付け直しておきましょう。そして次のやつは2個しかなかったからまあいいとして、その上はこれはね、どうしよう、みんな一応つけてんだよな。ボルグさんのやつもらうか今。あーでもどうしようかな、ちょっと微妙な、一旦これでやめとこう。そうだね、こんなところか。あれ宮田くんってこの枠ないのか。あーそうかそうか、高校だから、属性がない、無属性だからつけれないってやつですね。はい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 、まあまあまあこんなとこか。そうだね、こんなとこですね。 OKOK、装備の入れ替えをした結果 190K まで来ましたね。もうちょっとで200。そして、リカルドが 65K と、いやリカルド当たったの良かったね。まあもちろんね、あの高校高校じゃない、レツコンの枠ね、もうすでにね鮮度とか出てきてるから、まあ多分ねこれ原作の強さ関係なく後から出てるやつの方がだいぶ強いから、鮮度の方がね、あのリカルドより強いんでしょうけど、まあそれでもね、まあ最高レアリティのリカルドだからね、そりゃ弱くはないよなっていう感じですね。あーただあれだな、これ突れてないからエフェクト的にちょっと寂しくなったね、ここにいるラインナップが。そうか、そうなんだよな、プラス3とかいかないとバチバチしないから強いけど強いけど静止画になっちゃったね。なるほど、はい、ということで、まあ、今回はね、これで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょー。